出たのは全面ハーフですね。全面ハーフのステージ大優勝。あとヨコさん緊張してる説あるか。コンボが怪しいぞ。マイマイビビーじゃんガード軽い。マイマイ見えるんです。タモネギさんマジでマジでガード硬いけど反応はいい。反応はすごくいいです。反応とね、そのハジーも結構してくるんですよね。16のところね、ハジーをちゃんとしてくるんですよ。あー、追い打ち、追い打ち。で、削って。あっ、届かない。届かない。ビビ打って。5目はやっぱりこれですね。クルクルポン。クルクルポンですね。無理やり2倍放送発動。大勇士確かに。では大勇士打った後はまあ A 打っとけばその10クレの場合は、まあ、チャージもできないから、まあ、かなり強いですね。でインパクターズも打てないんで髪当たる。ビビーとりあえず横行く。安定の対応ですね。これも遅らせしたパンが対策という感じですね。屈伸投げ、もうしゃがめません。これこの状況投げを出せば必ず掴めると言ってもいいでしょう。何でしょう。ヘビーマイナス22ぐらいあります。これものすごい当たりです。わあ地震珍しい。足りない。ビビー打っちゃった。ビビー打っちゃった。打ってしまいました。わ今のコンボ行けばワンチャンあったかな。引き寄せ尺は当たりません。側面投げ前抜けています。この前の誰だ、あクライアントさんか。クライアントさんがタモリキさんの時にマジで投げ通ってたんだよな。ガチャ抜けの反対をね全部通してた。で投げは後ろ。あなるほどね。タモリさん今ソウルチャージを潰すレジストインですね。もうすぐ休みが終わりますよ。さあそれでは続いて2セット目ですね。Welcome to the stage of history retold。いじめてあげる。この二人結構体感当たってるっぽいな。よく見る気がしますね。あまいり。キュウリから 1K ですね。下段を選択。A 出し切る。足と中 B はマイナス2ですね。めちゃくちゃ遅いけど通る。遅い横も通る。ダルビールはシャンパー。そうですね、あれね、ハイヒーがマイナス2なんで、その、カサンドラとかだったら、まあ、A 打っとけばいいんですが、普通のキャラだと、この ちょっと気まずいんですよね。シャガさんね、細めのタコアッパですね。言うてユリ下パン下段。はい一発のね、ここは割り込んでく。横からジャンプビーおっしゃがやだやだ。見て一発止めから投げ、こうしゃがんでる。威嚇は前ですね。そうゲージ使わなければ前がやっぱ減るんで、確定ダメージで。いや、手に入った、手に入った、手に入った。アッパー
そうなんです、ここはねやっぱりこれです。これは食らったら終わります。さあこれ2-0、ガードも削ってこの状況かなりでかいですね。ジャンプ系、人間系か、人間系とかイースラ系とかで割るとそのすごいリターンが高いですね。シャンパは100ぐらい減ったけどな。髪当てて取り起こし、まあこれコンボで終わる。ガードも回復させていきます。さりげない、さりげなく回復。タイマイビー横からしゃがんでる、横からこれ遅らせ投げ、後ろですね、側面投げ、アスタパも潰して、これ前の2だったの、まあプラインだったので打ってく、ウガサリチを潰して、おいちおいちだぞ、トラタックしゃがんでシャハック、2タック、そうね、後ろ取ったらかなりまずいので抜けてきます。遅らせ中断、大勇士これで1-1。その終盤のタクがねかなり通りましたね、ヨモさんの。もう中断食らったら終わるってところの中断が結構通ってましたね。まあその最速で打ってないから、まあそのしょうがなくて、しょうがなく動くところに結構組み合った感じがあります。マウスのカーソルがどこ行ったか分かんなくなっちゃった。え、どこ行った？え、どこ行ったの？マウスのカーソル。あ、あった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 。コアは入れたね。ね、そう、ステージは砂漠。シャンパに対してそのリングアウトしてラウンドが取れると、あのゲージをねあんまり溜めないで済むんで、その砂漠とか落ちるステージで戦うのは結構あれだと思うんですよね。一応、後ろも落とせるし、角度も選べるんだけど、そこまでリンガス性が高いわけじゃないんで、そこもボッタチ、A から、曲げ、K、まあ、前曲げ、ダブルアップ、なるほど !26 ではない、7BB。浮かせる !2 択 ?2 択、打っちゃったー、打っちゃったぞ、まあ、2択ですからね。いやでもこれ下段でも終わったんじゃないかな。まああえての中、まあ安定の中段って感じだった気がするんですが、まあ、しゃがまれそうだった。2択、そうですね、あそこはそのダメージ、コンボのダメージ伸ばさなくてもいいって判断ですかね。その熱波する相手に、まあ、その場を消す相手か、中蹴りに2択かけるで熱波するとダウンに当たる、両方当たるんで、まあ、コンボぐらいのダメージは取れるってことですね。あのセットプレイ強いですよね。スラ ?2 択。そうですね、ここは、まあ、正面からと落ちるんで、確実に。いや、ワンチャン落ちないか。まあ、逆に後ろって感じですよね。さあ、1-1。駒投げ前ですね。前前 DB。いや、なんか、お、確定！お仕置きが痛いぞ。展開早すぎて。ガード上下連携、背面有利、背面有利、シャガパン振り向きとかすると掴まれるやつですね。今のは要所のセットプレーがかなり噛み合ってますね。有利から、有利からソウルアタック、チャージ一旦返す、これ敷き直し、でかいぞこれ、めちゃくちゃ減る。浮かせて2択、これですね。
多分チャージでダメージを取ったのは、ヨモシャンファ一発止め。投げ、この位置は投げ、でも中段食らうとワンチャン危ないので、暴れる。しゃがんでから確定返していく。浮かせて、二択次第、熱波狩り。これ一瞬ま、いやもうやだやだを食らうかな。やだやだを食らうのか今。